今対向車が来ましたが道が細く、どちらか止まらなければ先に進めない状態です。ドカ雪に見舞われた札幌、昨日から降った雪の量は46センチとこの冬一番の大雪になりました。道内は昨日から石狩や尻別地方に集中して雪雲が流れ込み、札幌のほか小樽や恵庭市でも40センチ以上の大雪になっています。住宅街では朝早くから除雪に追われる人の姿が見られました。うんざりですね。せっかくこの前暖かくなって溶けたと思ったんですけどね。今日の朝は30センチぐらいですね、多分。しょうがないですよね、もう札幌に住んでる限りは。今週札幌では2月の高温記録となる 13.9 度を観測するなど雪解けが進みましたが、再び真冬の景色に逆戻りしました。くっきりと人の通った跡が、できています。そしてその道から外れると足首を越え、かなり雪が積もっている状態です。札幌の積雪は今月11日に今シーズン一番の94センチを観測しましたが、その後は急激に溶け、おとといは52センチとなっていました。しかしこの大雪で再び積雪が急増、今日午前2時には93センチとなり、平年を16センチ上回りました。明日朝にかけて降る雪の量は石狩北部中部と尻別北部で最大30センチ、石狩南部などで20センチの予想で、大雪による交通障害に注意が必要です。